今日は銀河です。久しぶりです。銀河は変わりもなくやってます。お昼ご飯買いに行きます。ちょっと待って、財布さっき喉と激しく動いてます。銀座店です。こんなにお客様がいらっしゃるのに、一人じゃ足りないか。あっという間の一日です。この店はやっぱいいんですよね。自分が好きなように作りました。ここは2つ目です。閉めて帰ります。